自分たちの力で2回勝てば、上に行けるわけなので、まあ、そういう意味ではもう今現在は過去を考える必要もないと思うし、ここ2試合に集中して、ここ2試合でしっかり J1 決まれば、まあ、それ以前の結果も、まあ、いい意味でも、しっかりとこう前向きに捉えられるんじゃないかなと思ってます。相手が横浜 FC っていうところで、まあ、自分たちが、アウェーですけど、まあ、勝てば上に行けるわけで、まあ、引き分けとかを、狙いよりは分かりやすいかなっていう意味で、しっかりとこう、今の流れ、勢いを大切にして、勝って国立に行きたいですね。残り2試合、まあ、まずは、アウェー横浜 FC、たくさんの、黄色いサポーターの人たちが来てくれると思うので、みんなと一緒に、国立の切符を手に取れるように頑張ります。応援よろしくお願いします。まあ、勝たないといけないという条件の中で、自分たちがどれだけいい部分を出してできるかだと思うんで、まあ、気負うことなくできれば一番いいと思いますし、まあ、シーズン、レギュラーシーズン最後いい形で、みんなが躍動感を持ってできたのと、それを結果につなげることができたんで、それを継続してというか、より突き詰めてできればいいと思いますし、まあ、相手も、まあ、尻上がりに調子を上げてるチームですし、すごいやりがいがありますし、まあ、楽しんでできればなと思いますし、まあ、個人的には非常にワクワクしてますけど、そうですね、本当はホームでやりたかったんですけど、まあ、まだ関東ということで、心強いサポーターが来てくれることを信じて、まあ、僕たちはその期待に応えられるように、するだけですし、本当に死に物狂いで、勝つ冷静に結果を求めてやりたいと思うので、まあ、一緒に戦ってくれたら嬉しいです。よろしくお願いします。勝つことが全ての試合になると思いますし、当然一つ目の試合に関しては我々はもう引き分けでは間違いなくダメなわけですから、点を取りに行くことと、あとしっかりゲームを勝ちで終わらせること、たくさん多分ジェフのファンも来てくれると思いますんで、しっかりその中で勝ち切るプレーをやりたいなと思います。本当にこういつも、まあ、ホームの時もそうですし、アウェーの時もそうですし、一緒に戦ってもらってる、そういう思いをいつも持ってるので、まあ、残り2つ、まずは1つ、必ず勝って国立に行けるように、頑張りますんで、必ずみんなで J1 に行きましょう。